ヘルガ。なんだよ、ほっとしちまって。調子悪いのか？すまん、少し寝てた。陣形が広がりすぎた。このまま敵の2羽目は受けきれん。トルク、お前は不老機が詰めてきたところで一気に戦線を押し上げる。あのサイコロ頭な。まあいいけどよ。でお前は？敵の足を止める。止めるってお前、あんなとこまでどうやっ…ああ、身軽なのねって抜け駆けかよ。生き残るためにたぎった声だと言い聞かせはSurvival of the fittest 弱肉強食 It's a world that a wisdom will leave Well tell me what went wrong I paid my dues I sold my soul So tell me what is left for me When I've given up everything
ああ、トルフィン、羊の餌と父もお願い。うん。マルクランドを後にし、わしらの船はさらに南へ下った。もっと豊かな土地がある。風がそう告げていたのだ。そしてわしは見つけたのだ。新大陸を。果物が実り、草原波打つ新天地。わしはその地に名をつけた。かの地の名はフィンランド。どうじゃ一尾ども、少しは見直したが、このレイフ・エイリクソン様を。すげえや、レイフのおっちゃん。それで人はいたの？あったかかった？アイスランドよりも広かった？おおよ、ここよりもずっと暖かくてな、草が一面に茂っとった。原住民にも出会った。言葉は通じなかったが、すぐに友達になったよ。この羽飾りとパイプは彼らからの贈り物さ。いいか、こいつはな、真の戦士だけが身につけられるものなんだ。ほら、立派なもんだろ。なんだ、子供らまだ起きてるの？おっちゃん触らせてよ。ごめんなさい。レイフさんのお話を聞かせてあげたくて。真の戦士か。やっぱおっちゃんはすごいな。だろう、いい子だトルフィン。大きくなったらわしの船に乗るか？今乗せてよ。今って。でも変だよ、レイフさん。だってじいちゃんが言ってたもん。西にはヨルムンガンドがいて、近づく船をみんな食べちゃうんだ。そんでその先はなんにもないんだ。だからそうだからこそわしの偉さがわかるだろう。ほらほら、これ証拠。真の戦士の。だいたいレイフさん戦士じゃないじゃん。ああ、分かっとらんな。戦働きだけが戦士ではないぞ。船乗りは海と戦っとる。すごいんだぞ。やっぱね。なんじゃい。みんな言ってるよ。おっちゃんはヒゲ生えた子供だって。冒険ばっかで戦の役に立たないって。へん、周りに流されおってトルフィンは信じるよな。すると何か戦にも行かない冒険おじさんの言うことなぞ信用できんってか。だって僕の父上が戦士って言うんなら本当だけど。ホールズ、こいつらバカにするんじゃビシッと言ってやってくれ。さあ、今日はお開きだ。あれ、みんなを送ってやってくれ。はい、ホールズさん。またな。じゃあな。そうか、グリーンランドに投資者が。今年の寒波も厳しくなる。家畜もだいぶ死ぬだろう。だが問題なのは年を追うごとに寒さが厳しくなることだ。さっぴー。
ご苦労様。弱ってるのはこの2頭だけだったよ。おお、寒かったな、ゆるばちゃん。おじさんが温めてあげよスケベ親父。母上、もう寝なよ。また風邪ひくよ。大丈夫よ。羊をつなぐから手伝って。うん。う。ここも大変みたいだな。まあね。いずれ誰も越せぬような冬が来るかもしれん。わしの国では今弟が移住の計画を立てている。遠いのだろう。なーに、わしは往復してきたさ。進めー！フィンランドはすぐそこだぞ！トルフィン船長、なんだ！ヨルムンガンドがムム！かかってこい！化け物！苦しい。姉上、自分のベッドに行きなよ。狭いよ。やだ。ずるいぞ。このベッドは僕が温めたんだから。まだお話ししてる。気にしなくていいのよ。心配事は大人の仕事なんだから。それよかおいで。姉上が抱っこしてあげる。ああ、もう。ねえ、父上。どうしてうちは奴隷を買わないの？母上は体弱いんだし、私が手伝わないと。よそはよそだ。毎年聞くな。変わり者なんだから。ああ。いるば。おお、死ぬかと思った。怪我はないか。ああ。どうした？この下、なんか。ゆるば。ねえ、おっちゃん。昨日の話どこまで本当なの？どこってなんじゃい。全部本当だい。じゃあさ、この船に乗せてよ。自分の目で見れば信じるよ。アホ、そういうのを信じるとは言わん。船に乗りたいなら父上に乗せてもらえよ。俺、あそこに軍船もある。代々村で使ってるそうだが、お前の父上なら喜んで貸すだろう。父上はケチだもん。何度頼んでもダメなんだ。ケチとは違うわい。ここらの海はな、トルフィン、怖いぞ。わしは若い頃流氷に閉じ込められたことがある。グリーンランドへ移り住んだばかりだったからな。不覚を取った。食料はすぐになくなって氷を食ってひもじさを紛らわせた。ついには船が氷に潰され、わしらはどうしようもなく海の上を歩いた。気づいた時にはわししかいなかった。6人の仲間は皆死んだ。どうして僕らはそうまでしてこんな北の島に住んでるの？ヘルガ、湯を沸かしてくれ。イルバ、毛皮だ。はい。あらやだ、どうしたの？雪に埋まってた。うわ、痛そう。これ何？火を強くしてくれ。ねえ、父上、もう死んでんじゃない？手足腐ってるし。っていうか、まずいよ、その人。
この村の人じゃないわね。かわいそうに。どうしてあんな吹雪の中を。どうしてって、逃げた奴隷だよ。かくまったら揉め事になるよ。逃げてきたんだよ。わしらの先祖は昔はもっと東の地に住んどった。ノルウェーという名の土地だ。ここらより暖かく、海も凍らん。たくさんの入り江に守られたいい土地だ。だがある日、ハラルドという強い男が現れた。ハラルドの軍勢は火の勢いで村々を制圧し、彼は最初の統一ノルウェー王を名乗り支配者になった。そして人々に迫った。王に服従するか、さもなくばノルウェーの地を去るか。多くの者がハラルドの圧政を嫌い、支配の及ばぬ統一へ移り住んだ。それがここアイスランドだ。嘘だ。おっちゃんはやっぱり嘘つきだ。父上や僕のご先祖様が逃げたりするもんか。おっちゃんのバーカ冒険じじい。父上聞いてよ。レイフのおっちゃんが。おかえり、トルフィン。その人誰？よその奴隷だよ。逃げてきたんだ。生き返った。おい、あんた名を言えるか。寒い。火だ。色はもっと強く。はい。あんたどこから来たんだ。俺は連れ戻されるのか。ハーフダン様のお屋敷に。ハーフダン、やっぱり山の向こうから。あそこは嫌だ。嫌だ。でもどこにも行くあてなんか。トルズ、来てくれ。ハーフ団が港に。連中また何か難癖つけに来たんだ。あんたじゃないと相手できん。奴ら奴隷がどうとか言って強引に上陸しやがった。レイフさんが間に入ってくれてるが、今にも若衆と追っ始まりそうなんだ。とにかく来てくれ。鎖は人間に似合う唯一の首飾りだ。金でも銀でもねえ。鉄の鎖だ。首につないだ鎖だけが人間ってやつを少しはマシにしてくれる。そう思わんか。昨夜俺の奴隷が一匹鎖を断ち切って逃げた。心当たりはあるか。因縁つけてんじゃねえぞ。どうせこないだの剣を蒸し返そうってんだろ。奴らとは何度も揉めてて、こないだ委員会で調停してもらったとこなんです。小僧、てめえは見覚えがあるぜ。あの喧嘩でてめえには左腕を切られた。そっちこそよくも兄貴の足を切り落としやがったな。よさんか。あれ兄貴はもう二度と歩かねえ。野郎の足もぶった切ってやる。おお、来いや。法律も民会も犬のクソで。ハーフダンさん。つなぐぞ貴様。法を軽んじる者は許さん。法は鎖だ。下道どもはつながれて初めて人間の一員になれるのだ。忘れるな。
逃げたのは若いスラブ人の男だ。心当たりはあるか？ここはどこだ？ああ、こんなに安らかな気持ちは初めてだ。しっかりしろ。おい、あんた、気を張れ。死ぬぞ。トールズ。親父、おふくろ、姉さんもみんなここにいたのか。心配してたんだ。バラバラに売られたから。ここはどこなんだ？なぜ俺は。遥かな西、海の向こうにヴィンランドという名の土地がある。そこは暖かく豊かで、奴隷商人も戦の炎も届かぬ遠い地だ。どうだ、いつか俺たちと一緒にその地で暮らさないか？フィンランド。そうか。ここはフィンランドというのか。見つけたぞ。無作法は許せよ、トールズ。俺はその奴隷の正当な所有者だ。返してもらおう。父上。おいで、トルフィン。ハーフダンさん、おですね、かくまったんじゃないんですよ。あなたの奴隷が死にそうなとこを助けたわけでして。ハーフダン、この男いくらで買った？父上、そんなこと聞いちゃ失礼よ。羊2頭、若いメスだ。3頭やる。俺が買おう。どうだ、ハーフダン。そいつは連れて帰る。他の奴隷の前で見せしめに拷問せにゃならん。ならば4頭だ。てめえ、ハーフダンさんの言ったことがわからねえの？黙れ。その倍と言えば。だそう。すべて3歳以下のメスでな。くたばり損ないに羊8頭とはな。いい取引だぜ。嘘。商談成立。トールズ、それでそいつの鎖を解いてやったつもりか？それでそいつをどこへ連れて行く？羊はこちらで選ばせてもらうぞ。姉上、悲しいの？悲しいわよ。羊8頭もしたのにあっという間に死んじゃったのよ。父上のバカ、父上、僕らも逃げてきたの。レイフのおっちゃんが、ご先祖様は東から逃げてきたって、逃げてここに来たって。ああ、そう伝えられている。じゃあここからも逃げたい人はどこに行くの？
It's just like a burning torch in a storm, like a little flower blooming in a home. 強く確かな意志を掲げ、時に優しくあればいい。I missed him, I'm missing you. 滲む景色に膝を抱き、胸を張せるとき Listen to me, sail away again, again. 未開